れるよ。蜂蜜のところが向こうよ。蜂みたいに。ああ、大変だ。どうしよう。風の日おめでとう。風の日くれるのいいよ。ご丁寧にありがとう。俺様は違う世界一の虎跳ねむ体おしゃれな尻尾ぴょんぴょんトントンジャンプする蜂蜜泥棒。蜂蜜泥棒。蜂蜜泥蜂蜜が大好き食べるんだおいしい。昔々遠い国の輝くお城に若い王子様が住んでいました。ある夜お城に年取った物乞いの女が来て一夜の宿を恵んでほしいと言い一本のバラを差し出しました。すると老女の醜さが急に消え美しい魔女の姿が現れたのです。魔女は罰として王子様を恐ろしい野獣の姿に変えお城に強力な魔法をかけました。どなたかいらっしゃる。あなた誰なの。この城の主人だ。顔を見せて。